拠なし。お国に立てつけばすぐに日本人の顔じゃないとか、反日だとか出てけとか、匿名で差別丸出しのくせに正義ずらしてムカつくぜ。とにかくガッチガチ時代が気持ち悪いんだ。誰も傷つけない笑いなんて、お笑い芸人がまた一人看板を下ろした。勝ち負けじゃないなんて言われて、お手でつないでウォールペンテープを切った。とにかくがんじがらめなんだ。うすうす嘘だと気づいてた自由すらないんだ。90年代の街をオートバイで走りたい、外人から買った偽造テレカでラブコール、ダイヤル靴のチラシをお土産に。慣れたのはおっさん、知って言えば無名のフォーク歌手、書いてて死にたくなってきた。